ぎ飯はパン様あさりです。2人でやることがないからね。誕生日です。はい、おめでとうございます。皆さんお客さんの目を意識しながら営業頑張っていきましょう。はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。お願いします。またお願いします。いつも一日よろしくお願いします。よいしょ。変わりになってましたね。1番3オーダー。お願いします。金ございます。すいません、お願いします。
ご提供お願いします。1番様あさりです。こちらのセットどうぞお願いします。はい。絞りです。すごい貝飯をいただいて。ありがとうございます。バカリの先頭どこかな。4番。いらっしゃいませ。お願いします。お願いします。お待たせしました。ご飯的に出さないんだ。よっ。よっ。大葉別添えで。はいよ。はいや。はいや。飯ワン入れ。貝飯は1、2番。貝飯提供いったら替え玉2を2回さんにご提供お願いします。上がります。塩取ります。まかないのうち1つが大葉なしにして別のお皿に大葉です。これも大盛り。めっちゃ入ってる。提供お願いします。出ますね。はい。はいや。
いいよ。よくチェコッケです。卵やめて。卵と。大葉時計。はい。よ。どうですか。お疲れ様です。完成。はい。なべさん、10番さん、替え玉ご提供お願いします。はい。ここで七味が1つっていうね。で、オール2段。東北の中華そばを食べて衝撃を受けたんですね。こんな食べ物があるんだみたいな感じで喧嘩しょっちゅうしますよ。彼女のいいとこは持ち越さないっていうか。夢の普通です。いただきます。はいらっしゃいませ。鳥の柄です。ここが首で、ここに頭がきます。首で胴体ですね。この中に肺が入ってるんで、この肺を取り除く作業です。肉がないっす。400万ぐらいじゃない？分からんけど、グレードによるけど、でもラーメンってなったら箱が大きくないといけないし、水もいっぱい200リットルぐらいは割ってしまいました。ずっと強火でグツグツするタイプのスープではないので、透き通ったスープですね。チンタ、清らかなお湯と書いてチンタです。メンマにもいろんな種類があるんですけど、10日かかるやつもあるし、いろいろです。美味しければいいんです塊のまんま1枚でっかいのが来て、それを切って巻いて大きい鍋でグツグツと弱火で煮てます。これタコひもなんですけど、多分どこでも巻いてると思います。お肉の煮崩れをしないように。日本だけじゃないですよ。どこでもやってると思います。普通の紐普通のタコ紐。
余裕を持つのが苦手な人で、うちの嫁はいろいろこう詰め込んでしまう。例えばなんか移動時間とかもあんまり考えずにこう入れてしまったりとかする時があるんで、喧嘩しょっちゅうしますよ本当に。するけどでもなんか、この彼女のいいとこは持ち越さないっていうか、なんかその喧嘩したからじゃあもうずっと無視みたいなことはないです。はいどうぞ。いいんじゃない今日。ね、いいよね。機械使って塩分濃度とかは分かるんですけど、全部のバランスみたいなのはやっぱ食べてみらないと分からないので、スープが違う時もあるし、全部合わさった時に全然違うよね。美味しい。今日はバッテリーでした。オープンの時は何も分からなかったけど、自分で作ってるから原因が追求できるようになってきて、だんだんこれあれがこうしたけんこうなったなみたいになって、修正が少しできるようになりました。そうですそうです。もう今度紙幣が新しくなるじゃないですか。そうなったらお役御免です。はい。いや今も新500円とかも使えないですよね。1名様ご来店です。どこにありますか？やめなし。ラーメン出ます。お待たせしました。塩ラーメンの大盛り味玉入りです。ゆっくりどうぞ。ゆっくりどうぞ。僕は2回目、こっちは初めて。すごい美味しかったんですけど、本当メンマとかが他と違って味付けとかが全然違ったりとかして、あとチャーシューとかもコロコロしてて美味しかったです。あんまない感じで、こう本当平たい縮れみたいな感じで細麺じゃなくて、でもめちゃめちゃ美味しかった。はい、全然また来たいです。なんなら来週来たいぐらいで。麺も豚骨文化なので、なかなか今ここにないので、東北から取り寄せて、まあ本当に向こうで出してるようなラーメンに近づけようっていう努力はしましたね。主人が毎日食べたがっていたんですね。やっぱこっちないので食べたいって言ってて、じゃあ私作るわってなって作ったっていう感じです。お出汁とかを使いながらうどんみたいな感覚かな。説
麺をするときにはこっちの方にはうどんに近いよっていう感じでもちもちで出汁が効いててみたいな。ラーメンの里帰りしたいなとか思ってます。ラーメンを自分のラーメン持って仙台で売るみたいな。ここで構えるんじゃなくて会いに行く嫁をしたくて。ごゆっくりどうぞ。すいません、いただきます。美味しいです。魚介系のいい出汁が取れてると思います。久々のラーメン屋さんだね。はい、ちっちゃいスプーンあります。あ、そうですね。はい。嫁の推し麺です。産む前にも食べてて、そう産後も来たいなと思ってて、やっと来れてよかった。大きくなったんでやっと連れて来れてね。もともと東北に住んでた。でも東北っぽいよね、やっぱ、麺も含めて、まあ、麺が東北のラーメンに近いから美味しかったです。はい、どうぞ。何もない僕が来てくださったお客様を笑顔にできる、これに越したことはないなと思って、もうこれを突き進めていこうかなって思ったのがきっかけです。どうぞいらっしゃいませ。ニューヨークのラーメンコンテストは、僕の作ったラーメンで優勝を勝ち取ることができて、ヤミーっつって美味しいよって言ってくれたり、やっぱアメリカ人の方々特有のフレンドリーさで心和らいだっていうか、いや本当もっと美味しいもの出してやろうって言って頑張りましたね。はい、いらっしゃいませ。
その僕が15歳の時から、ラーメン屋さんでアルバイトをしてて、それで1回辞めたんですけど、ラーメン屋さんでアルバイトをしてた時ってめちゃくちゃ僕なんか毎日が楽しくて、何もない僕が来てくださったお客様を笑顔にできる、これに越したことはないなと思って、もうこれを突き進めていこうかなって思ったのがきっかけです。13、20時間弱ぐらいですかね。20時間弱ぐらい煮込んで、古いスープに継ぎ足し続けたスープにまたこうやって新しいスープをこう足していくっていう。スープのこだわりはやっぱり一応匂いを出さないところ、濃厚だけどスッキリするっていう、旨味だけがこう残るようなのをちょっと意識して作ってます。よいしょ。チャーシューもめちゃくちゃこだわってて、こうやって一晩漬け込むんですよ。味が入るのって高温からこう冷めていくときに味が入っていくんで、一晩かけてゆっくりこう味を入れていく。国産ってめちゃくちゃ油が多いんですよ。脂身が多すぎるんで、逆に外国産の方が脂身が少ない。一番いいのがデンマーク産の豚バラが僕は好きなんで、油も良質なんで。こんな感じで。やっぱりこの醤油とのこの反応、炙り加減と、炙ることによってまた旨味成分が食欲をこう促進して、手間暇かけて惜しみなく最大限のものを提供しようかなっていう。うまいの終わった何回？濃厚バリションです。いいよ。はいよ、あります。目上がります。はいよ。どうぞいらっしゃいませ。ニューヨークのラーメンコンテストは、僕の作ったラーメンでこう優勝を勝ち取ることができて、ニューヨークってやっぱ僕の中で世界の中心だなと、ここでてっぺんを取れば世界一だなとっていう気持ちでまず挑みました。やっぱ豚骨ラーメンイコール日本食、日本のラーメンだって思ってる海外の方が多くて、思った以上にも受け入れられるなっていうふうには思いました。もうめちゃくちゃ覚えてますよ。今でもやっぱり本当にヤミーっつって美味しいよって言ってくれたり、グレイッツとか食べてワーマイガーって、もうその表情、その言葉、もう全てでもうやっぱアメリカ人の方々特有のフレンドリーさで、異国の地で戦ってる僕らもやっぱ緊張してましたし、でもそれで心和らいだっていうか、緊張がほぐれて、いや本当もっと美味しいもの出してやろうって言って頑張りましたね。はい、止まります。
うちのこだわりとしては、スープ、2種類あるんですけど、1つ目は濃厚豚骨ラーメンといって、20時間、下処理をしっかりとして、じっくりと骨のうまみをしっかりと抽出した、クリーミーな豚骨ラーメンが、主軸の1本になるんですけど、それ以外にもう1杯で、屋台豚骨ラーメンといって誰でも食べやすい、毎日でも食べれるラーメンを目指した、のが屋台豚骨ラーメンになっております。全部に言えることなんですけど、今までの豚骨ラーメンってやっぱりそのチャーシューが脇役だなって僕は思ってたんですよ。それをどうしてもやっぱ一つ一つ主役として、提供したいなと思ってチャーシューにもこだわって一晩漬け込むことによって味がしっかりと染みた柔らかいチャーシューに仕上げております。ここから車で5分ぐらいのとこから来ました。はい、結構来てる感じですかね。2週間に4回ぐらい。最近その薄いチャーシューというのがどうしても僕、ちょっと性に合わないというか、中であんなの出してくれるのは本当ありがたい限りです。唐揚げこんな感じなんですけど、もう唐揚げ番長のこの匠くんが毎日こう切って一晩中、特製のタレなんですけど、自家製の特製のタレに一晩漬け込んで、やってます。ちょっともともとやってた仕事が職場がちょっとなくなって、そのタイミングで社長からちょっとお誘いを受けて、ちょっと勉強させてくださいっていうことで入ることになりました。やっぱ厳しいですけど、厳しさの中にも優しさがあるような、あと男気のある方で、結構男でも来れますね。はいいらっしゃいます。いいよ。濃厚、美味しいです。自分は、東京都から来ました。自分は茨城県です。美味しいって聞いたんで直感で来たよね、最高でした。もう過去一です。すごいなんか濃厚で、なんか舌触りがすごい滑らかで、なんか本当に豚骨食べてるのかなとても思えないぐらいには、なんかすごい爽やかなんですけど、でもなんかこうちゃんと豚骨っぽく濃厚ですごい食べやすいいいラーメンやったなと思います。関東の人も食べやすい豚骨なんで、ぜひうちへどうぞ。もう働いてる僕のも週5ぐらいで食べてるラーメンなんで、よかったらみんなさん来てください。よろしくお願いします。やるからには
福岡を代表していきたいなと思いますし、やっぱ福岡イコール観光イコール豚骨ラーメン、福岡という土地が大好きなんで、そこに貢献できるようなお店作りをしていきたいなと思います。で、頑張ってくれるみんなのために僕もいろんな仕事を取っていきたいですし、こうもっともっとみんなで成長できる、同じ方向を見て成長できるように、僕がやっぱ人一倍気を引き締めてやっていきたいかなと思います。
博多に来たらやっぱご当地といえばね、博多の豚骨ラーメンじゃあラーメンを提供してるんですけど、やっぱりいつ来てよかったなと、ね、ここ食べに来てよかったなと、一人一人のね、お客さんに思ってもらえるような最高のパフォーマンスね、接客を含めやっていきましょう。はい。はい。幸せです。私たちは商品の最高であるお客様にご活躍となることで社会的に貢献します。完成。完成。お願いします。ラーメン片すです。はい、テーブル2番さんです。両入ります。はい、まかない丼1番さんです。完成。完成。